あのハンバーグ、静岡限定の謎。混んでる時は 4,5 時間待つこともあるし、もっと店舗増やして。でも悲しいことに他県出店、これ実は不可能なんだよね。ハンバーグはお店で炭焼きしてるけど、お肉自体は工場で加工していて、その工場から品質を保てる範囲までしかお店がないんだよね。ハンバーグのレアって食中毒の危険性が高くて、徹底した衛生管理によって保たれている。しかも加工した日に必ず消費するようにしている。あの肉汁爆弾ハンバーグ、そんな秘密があったとは。ちなみに昔はコーヒーショップでピザやピラフ、カレーも取り揃えられていたんだって。午後一も発酵のタイミング的に工場から150分圏内にないと出店できないんだって。明日は佐賀の食用エイリアン。